ドロドロした。もし嫌じゃなければ、さやかも来るからさ、さやか大丈夫。さやか一緒に任せる。その旦那たちも来るから。全員一緒に。なぜか来るから。みんな女が来るから。娘もいるし。娘に言ってるよ。だから取ってあげるから。これ食べてる。辛い。なんか美味しい。美味しいよね。なんかすごい凝縮。ああ、私も作ったことある。そうですか。自分の好きなやつで作ります。売ってるやつです。自分の好きな感じで作る。やるよとやれって言ったら。そうなんです。あの方ですよね。やってほしいですよね。気に入ってるんですよ。なんか。濃いね、すごくね、味が。辛い、やっぱり。辛いそれ。唐辛子の量がすごいね、これは。